はい、次はバックサイド180インのハウトゥーをします。バックサイド180インはアプローチは僕の場合ほぼ50と変わらず、あんま巻き込まないでシュッと、はい、でこの時に普段50とか、まあなんかフロントボードとかプレスとかやるときはレールを先が言ったら見えてる状態なんだけど、入るときにもうこの辺から実際レールのその辺、この辺しか、ここに乗せるっていうところしか見てません。で、シュッて飛んで、少しこんぐらいで俺は合わせて、ってやると、めっちゃ簡単なバックワインができます。で、そのバックサイド180っていうのは、フラップでやったり、ボックスでやってたのとほぼ変わらず、まあ、ちゃんとオーリーして上半身を回して、180するだけ。で、自分なりのバックサイド180インの時の注意点は、乗る瞬間に腰が折れないように、この乗る、キュッて乗るときにこうやって腰が折れると板がツルンって抜けやすいんで、レールの真上に乗る意識を、板もそうだし自分の体も真上に乗る意識をしてます。でこのはめるときにしっかり踏めたら意外ともうそのままロックされてピューっていけるんで、まあ自分的にはすげえ簡単な技だと思ってます。